さあ来た来た、よし、来たぞ。あれバラしちゃったな。おー、来てる来てる来てる。あー、めっちゃちっちゃかった。よっしゃよっしゃ、来てる来てる来てる。よっしゃ。お、ちっちゃ。おい、ヤマメだ。やった。ヤマメが釣れた。見えるかな。いけ。ヤマメ釣れてる。ヤマメが。じゃん。見てください。釣れました。見えるかな。見えなさそう。ちょっと。